ボクシングっていう時のフッとはまた違うから、喧嘩の時は。いやさ、今日は東京に来てまして、すごい方とコラボになります。いなり呼んでみましょう。石井先生、お願いします。お願いします。柔道運動マスターの石井東郷先生です。お願いします。あれですね、はい、もう一人、もう一人、はい、呼びますか。どうぞ。すいません、メニスの上の今日と申します。お願いします。いやいやいや、すごいゲストって言われたから俺じゃないなと思って今いい、まあ、いやでも東郷先生勝手に便乗させていただきますけど、セットなんで、はい、あ、セットなんで、はい、セットです、はい、僕はもう勝手についてってるんですけど、はい、よろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、リオさんのチャンネルで何されるわけなんですか。はい、ジークンドーされているということで、はい、ジークンドーからの、ね、ボクシング、やっぱりそのまだ現役なんで何か取り入れて、ね、まだ現役ですから、ジークンドーから何かをこうヒントを得てって思ってるんですけど、ジークンドーって、はい、そもそもそのボクシングとフィンシングなんですよね。そうですね、あの、の影響がすごい強く。あ、今日はでもリオさんがジークンドーを学んで、はい、ボクシングに使えたらなっていう感じ、はい、そうですね、はい、いいですか。いや、もちろんですね。なんかそのジーク運動とボクシングの違いみたいなの会話しながらできたらいいですね。はい、お願いします。じゃあお願いします。この間そのテコンドーの江端選手とコラボしたんですよ、はい、でテコンドーの要素がないんかな。ジーク運動、テコンドーないです。ない話が、はい、道とかでつながりがあるのかなっていう。ないないですよ。あ、ないですね。で、すごい西洋的な、はい、あの要素が強いんですよ、ね、そうなんです、ね、そうそうそう、ボクシングもフェンシングも西洋。あ、うまい。はい。でもなんか僕全く仕事ですけど、具志堅用高さんとコラボした時、うん、やっぱステップはもう完璧ボクシングやみたいなあ、なんかこと言ってたんですよ ね、 ね、そのステップだよって言ってたんで、かなりボクシングに近いってこと。そうですね、あの、自分 の、 あの学生時代の社会科の先生が合気道の先生で、はいはい、でその先生がそのブルースリーが言ってるそのあーって言ったり、うん、あーって言ったりするじゃないですか、うん、あの、あーっていうあの声がすごい気にいいんだみたいなことを言うんですけど、それ言ってるの見たことなくて、あれは関係ないのかな。全く関係ないと思う。いや、ちょっと、ね、今のところリオさんが用意した合気道も全然関係ないですけど、テコンドーとジークンドー関係ないですか。だって関係ないよ。用意したの2つの関係ないです。だって関係ないなんかね、リオさんね、あの、なんていうんですか、そのアチョーとか言うのは、はい、映画の、はい、表現として言われてるだけなので、別に僕らはそんなこと言わないし、はい、あ、そうなんです、ね、そうですよ、全く関係ないんです。リオさん得意技はフックなんですよ。そうなんです、フックなんです。 G 君のフックなんか見たことないと思って。ああ、確かに僕動画でフック系のパンチって説明したりやったことないんで。あ、あるんですか。あ、もちろんです。あ、あるんですか。ありますよ、もちろん。ジーク運動独自のフックの原理が打ち方があるんで、はい、今日ちょっとそれを交えながらボクシングとの比較もしていけたら、はい、面白いんじゃないですか。はい、面白そうです。、はい、嬉しいです、はい、僕それを見ときます。見るだけ、見ときます、はい、早速もうはめてる、もう平田さんが。じゃあリオさんのフックで見せていただいても、はい、自分の場合はその小さくて相手見なくなるんですね、うん、だからストレート系やと相手の圧倒的に有利なんで、うん、自分はやっぱこう入っていかないと、インファイト入って、はい、やっぱり体の回転で打つのが多いんで、うん、そのとこからこういう感じ、少しの体重移動と回転。これボクシングじゃないですか。はい、ジーク運動のフックになってくるとか、あの、ジークンドーって規定を前に構えるんですよ。だから、右利きなんで、はい、右で前を前に構えるんですけど、ジークンドーの場合だと、ここからこのポジションから、はい、ここを打つときに、こっちにシフトするんですよ。まあ、いろんな打ち方があるんですね。はい、でまずは、こう打つときに、これをこうシフトする、はい。で、こっちにシフトすると、こっちが蝶つがい。になって、はい、ここがドアが閉まるようにこう、はい、はい、はい、だから足の動かし方はこうやって前足をこう動かしたりするだけではなくて、はい、体重移動をすることによってこうやってこっちの力、この横のサイドの力をこう使いながら、へー、で腰をちゃんと切って、腰と肩とで前足は
打つ方向はこっちにストレートフックつっても入るの全部こういうの90度入る、はい、行くのでこれがこうしないです、はい、あなるほど、そう、そうなんです、ね、向こうにカッ、へえ、持ってもらっていいですか、こういう打ち方ではなくて、うん、はい、ここにこう入ってます、これがおお打つのも拳1個分ここで貫通させる、で貫通させたらこれをそのままこういう軌道で最短の軌道で戻して、なるほど、はい、体重移動めちゃくちゃするんですね、ここで次にまたつながって体重を全部乗せる感じです、ね、そうです、へえ、すげえ、そのステップがちゃいますね、やっぱり、はい、G 運動でそのフックっていうのはどういう時によく、俺結構先生ストレートとか多いですけど、はいはい、フック使う時っていうのはやっぱ相手との距離がある時とか、まあ、もう何でもそうですね、ワンツーに対しての、はい、ジャブジャブクロスに対してこっちでカウント、あ、こっか、まあ、いろいろあります、ね、距離によってその打ち方の使い分けだったり、次に取りたいポジションをここなのか、はい、ラストこっち取って、なるほど、はい、なるほど、これは使いますね、はい、フックの原理はこの腰を先に回すんですよ、うん、ヒップローテーションファーストって言って、腰の回転を先にすることによってここにテンションがかかるんですよ、これを後から手を持っていくんですよ、同時、全部同時じゃなくて、ここでためを作って瞬間にで放出する感じです。あの、この電電大根みたいな。あ、なるほど。はい。これも後から手がパッとくるじゃないですか。はい。それを見てみて、はい、これ例えばパームでもフットワークしなくてもこれがこんだけ重たい。結構重たく打てる。おお。大丈夫。めっちゃ重たいです。多分僕の体重からすると結構重たい、重たいです、ね、体重だと思う、59です、ね、59、はい、59の満中じゃないで、すごいっすね、はい、じゃあっていう気をされて喧嘩でやるときの話なんですけど、はい、今のジープ運動とかで、まあ、君は何ボクシングやってるんだっけ、はい、ボクシングっていう時のフックとはまた違うから、喧嘩の時は、あ、はい、うん、違うですね、うん、どうですし、喧嘩の時は、なるほど、はい、聞いたことあります外国で言うたことあります、もう、まあ、ちょっとロシアンフックに近いですけど、はい、そうなんですね、はい、すみません、もう見てる人は興ざめですこれ今の下時間というさて、リオさんの使えるパンチというかフックに、はい、ちょっとやってみますか、はい、はい、でこう、そう、こっちから出ようとしたね、そうそう、こっちからこうして、ここをそうそう、ピンジにして、はい、そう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 です、腰を先に切る、腰を先に切る、そうです、そうです、で今顔がこっちにこう向いちゃってるんで、はいはい、ここに残したまま、ああそうなんですね、そして、うん、すぐ降るとこなのね、そうですね、もっと腰を早くする、ちょっといいですか、ここで、で今来てみてください、そうそうそう、このテンションが後からこうやってカーッと、そうそう、こう入るんです、でここの腰とこのかかともここまでなんです、これが内側入っちゃうと、はい、こう巻いちゃうんで、これ真横に貫通させたいですね、はい、そう、なのでここまで、はい、で体重もうちょっと後ろ気味で、ああ後ろに、そう、なるほど、腰の回転もっと先に、右が先、はい、先、うん、よし、あとはもう一個、はい、ここからこうもいいんですけど、はい、ここから少しこうした時にちょっとスペースをここで作るんですよ、少しこう下げて、でここからこう、そうですね、こう入って、こうステップアウトした時にちょっとだけこう下げて、はい、で
こうです。だからここからこう打つよりも遠心力がなるほどキープしてきて、はい、かけられた。難しいなぁ。ほら、ほら、重くなった。はい、どうですか。お、あ、そう、ほら、今の、今の、うん。もっと腰を切りましょう。タイミングは難しいですね。ここの腰、こっち、骨盤、ここをいかに早く回して、後ろの かかとに体重をかける。で、この反動で次、力、クロス。はぁ、みたいに。もう、自衛されてました。いや、そうですね。動きが速い。めっちゃ速い。反応できない。どうですか、普段のそのフック。全然違いますね。体重が、はい、体重乗った時がめっちゃ乗ってる感が、はい、すごいよね。ありますね。はい、だから目標ここにターゲットに対して真横にこう打っていく、はい、で打ったらもうこれ以上こう肘がいかないようにして、ここで止める。これはちょっと訓練が必要だね。復習しやかね、これ見てね。筋力癖あるんで、これを意識するのとすぐできるあれじゃないですか。一個一個確認しながら、はい、物の仕上がらそうです、そうです、はい、で、これ、ストレートに対して例えばここ打つじゃないですか、はい、で相手ここ返してくるじゃないですか、はい、ポジションが今、はい、こっちにサイドで行ってるからこっちにカーブこれ、おぉーえぐっこのまま、この場で入れてほらそうですね、そうですね。今足がどこも動いてない。はい。なるほど。そういう利点もある。へえ。出力を出すためにフットワークするのと、相手の視覚を取るのと、攻撃を避けながら打つっていう、いろんな利点が出る。ボクシング使えますね。リアルに使える感じですね。いや、本当、はい。はい。これは G 運動なんですか？もう G 運動のフック。へぇ、はい、初めて見ました、G 君これ。僕初めて出しました。あ、そうなんですか。基本ね、先生、そのステップで大体ストレート系が教えるのが多いんですけど。多いというか、足を。はい、リオさんの得意技がフックというか。ありがとうございます。来た回めちゃくちゃある。ですか。東京に来た回があって。いや、ほんまにほんまに。もう、これで帰ってもいいぐらい。いや、でも見てて、はい、マジで渋い動画ですけど、はい、好きな人は絶対好きやろうなっていう。あ、ほんまですか。はい、ボクシングとジークンドーの違いっていうのは。ボクシングはもうボクシング一番と思ってるし、はい、他から取り入れることなんかないって思ってる人多分めっちゃ多いと思うんですよ。自分はそれはあんまり強くなれへん人の思考やなと。はい、武術の達人じゃないですか。でも、しかないと思ってるんで、はい、参考になれる。いや、めちゃくちゃなりました、はい。ありがとうございます。いえいえ。はい、ちょっと聞きたいことが少しある。はいはい。はい。ました。はい。次の回で絶対僕買ってみます。よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。なんか具志堅さんとコラボして、それでまた違うで、はい、テレビの番組でスタッフが、はい、あの言ったらしいんですよ。その石井東郷先生のチャンネル、俺がいるから見たよって言ったら、はい、いやあいつのステップはマジでボクサーの世界取るボクステップやな、足がマッチ見てなかったんですけど、具志堅さん足しか見てなかったんですけど、そうです足がもう足使いがほんまにボクシング世界の取るステップやんって、ずっと言ってます具志堅さん。そのステップがめっちゃいいステップらしいです。そうなの。言うたらしょね、そのステップだけで何時間も。あ、そうです。ステップだけでもいくらでも説明できる。そうですよね。うん、そのステップ何個あんねんっていうぐらい。それもちろん今そのオンラインサロンみたいなんではステップなんですけど、YouTube は。いや、そのステップだけじゃ動画にならないじゃないですか。確かに。いや、もうほんまに激渋じゃないですか、ちょっと先生がステップ。今日お見せしたのは本当にチープです。なんですか、今。むっちゃステップあります。そうなんですね。それ学んで。いや、僕、その動画でちょっとずつこう学んでるんですけど、はい、もう一個一個が、そのなんか、全部の動きがあるんですよね。そうそう、精度がやっぱり。精度が。いや、そこに原理原則、原理原則全部あって、これをやっちゃいけない。だからこれをやるからパワーが出る。これをやるからこの位置に行ける。そして次の攻撃にこう行けるとか。
俺もあって、はい、あれですけど、その変態ですよ、その今 YouTube で今のとこって有名になってますけど、はい、それまで誰にも出ずひたすら自分で道場で、はい、まあ、ひたすら練習したし、変態でしょ、あるでしょ、プロボクサーとかやったらチャンピオンになれば、はい、なんかなるとかあるじゃないですか、うんうんうん、ひたすらゴールがね、ずっとゴールない、ひたすら毎日道場で生徒ゼロの時から道場借りてるんですよ、変態でしょ、すごいっすね、ね、深く狭くやね、そうですね、技を磨きたいだけなんで、ね、それがすごいね、うん、いやほんまにその前も動画撮ってますよね、動画撮ってみたんだそのノリでいっちゃう